次に、木井隆君。委員長。木井君。立憲民主党の木井隆です。今回も質疑の機会をいただき誠にありがとうございます。大臣、今日もよろしくお願いいたします。私からもまず、知床遊覧船事故について国土交通大臣にお伺いいたしたいと思います。改めてお亡くなりになられた皆様に哀悼の意を表するとともに、連日捜索活動にあたる関係者の皆様に感謝をし、そして行方不明の皆様の一日も早い発見、事実の確認、原因究明、再発防止に向けて国会からも皆様とご一緒に全力を挙げたいと思います。立憲民主党におきましても事故検証チームを作り取り組んでいきます。政府におかれましても真摯なご対応をお願いできたらというふうに思います。さて大臣、通告はしていないんですが、この件でまず報道で接した分について確認したいと思います。被害者のリュックをロシアが確保していて、サハリンにあるという報道がございました。今のところまで日本政府から の対応をいただいているけれども、まだ返却のめどがないということでした。これ、政府を挙げてきちんとご対応いただけるということで、よろしいでしょうか。斉藤国土交通大臣。はい、外交ルートを通じて、きちんとお願いをして、要求をしていきたいと思っております。木井隆君。中に入っていた銀行のカードでお名前も分かったということでございましたので、一日も早い返還をぜひ実現お願いしたいというふうに思います。それでは質問に入ります。まず今回の事故に対する初動対応について伺います。通報後、海上保安庁が現地到着するまでに約3時間かかっています。理由は何でしょうか。給油に戻ったため遅れたとの情報がございますが、警察や消防のヘリを要請する、あるいは民間協力を依頼するなど他の組織との連携で初動対応を早めることができたのではないかというふうに考えます。合わせてお手元の資料をご覧いただきたいと思います。昨日発行公表となりました最新の海上保安レポート2022から引用をいたしました。海上保安庁のヘリや機動救難士など救助体制が手薄な地域がございます。特に北海道北部および東部、そして鹿児島県の一部に1時間以内に対応することが前提になっていない地域が存在をしています。今回も釧路から海上保安庁のヘリが向かったというふうに聞きましたが、現場でさまざまなカバーを試みていただいておりますけれども、もともとこのように初動対応には懸念があった地域だったというふうには言えると考えます。これらの初動対応の見直しを大臣、どのように行っていくでしょうか。お願いします。斉藤国土交通大臣。はい、まず第1点目 の到着に時間を要した理由でございますけれども、ヘリコプターからの吊り上げ救助等を行う要員を同乗させる必要があったことに加え、悪天候が重なり航空機等への現場海域の到着に約3時間を要する結果となりました。それから関係機関との連携強化でございますけれども、今回、海上保安庁では遊覧船 KAZUN の海難情報を受け、直ちに巡視船艇、航空機等に対して発動指示を行うとともに、関係機関や漁業関係者等に対し、情報提供等を実施して、ございます。その上で海上保安庁においては、迅速な人命救助のために、自衛隊や警察等への協力要請や連携協力について、もっと初動対応を早めることができたのではないかというご指摘もございました。この点、点検をして改善をしてまいりたいと思っております。それから迅速な人命救助体制の構築でございますけれども、本事案が発生した北海道東部海域は、海上保安庁が捜索救助を実施する場合に、現状においてヘリコプターからの吊り上げ救助を行う機動救難士等がヘリコプターに同乗し、出動してから約1時間で到達することができない海域であり、このような海域は同海域のほか、北海道北部および奄美大島北部海域の計3海域存在しております。海上保安庁では、迅速な人命救助体制の構築が必要であると考えており、海難救助体制のあり方に関し、
航空基地へのヘリコプターの配備や機動救難士が配置されていない航空基地への機動救難士の配置等を含めた検討を進めており、捜索救助活動に万全を期してまいりたいと思っております。木井隆君。やはり初動対応でもともと対応できるメドが立てられていなかったという点は重いというふうに指摘をさざるを得ません。今検討ということでございましたので、検討を急いでいただいての迅速な対応を改めてお願いしたいと思います。続いて今回の事故での捜索活動への協力者に対する支援についてお伺いをいたします。海難救助活動に出動した救難所やボランティア救助員に支給される日本水難救済会救助出動報奨金は大変ありがたい民間の制度だと考えています。今回の海難救助活動への協力者にも支給される見込みとの認識でおりますが、ただこれまでの支給実績などに照らしますと、今回ご協力いただいた船に差し上げるには1日の燃料代にも程遠い金額だというふうに聞きました。長期化している今回の捜索活動に協力いただく漁船や観光船への燃油等の費用補助を国として行うべきだと考えます。事前に国土交通省と話したときには制度がないと一言から入ってしまったものですから、それは違うんじゃないか、どう努力できるか工夫できるかというところから検討いただくべきだというふうに思います。大臣、これぜひ補助しようということでご決断をお願いできないでしょうか。委員長。斉藤国土交通大臣。まずは地元の漁船や観光船の方々には、事故発生の翌日から長期間にわたり行方不明者の捜索にご尽力いただき深く感謝を申し上げたいと思います。一般的に海難救助については、古くからシーマンシップに基づく相互扶助の精神にのっとり行われており、本件捜索に当たっている地元の漁船等にあっても、同様の精神にのっとりご協力いただいているものと認識しております。議員ご説明のとおり、日本水難救済会では救助員の捜索活動への協力に対し、この趣旨に沿い出動報奨金の交付事業があるものと承知しております。一方で捜索活動への協力者に対する国からの支援については、さまざまなご意見があるものと認識しており、まずは海上保安庁において日本水難救済会が行う水難救済事業に対する支援や協力を充実させてまいりたいと思っております。木井隆君。では日本水難救済会の事業についての支援は 増強すると、海上保安庁に指示して増強するという認識でよろしいですか。斉藤国土交通大臣。充実させていきたいとこのように思っております。木井隆君。ぜひお願いしたいと思います。実態に見合う支援をお届けできるように努力をお願いしたいと思います。続きまして、今回の事故における連絡手段の確保について伺います。知床遊覧船の事務所の無線はアンテナが折れていて使えませんでした。この遊覧船搭載の衛星電話は故障していました。隣接する運航会社と無線でやり取りが可能なので出航を停止しなかったと今回の遊覧船の社長が説明をしていますが、他社に万が一の対応を頼んでもおりませんし、社員を無線が通じる他社の事務所に詰めさせてもいませんでした。大臣、この事業者自らが船と陸上事務所との間で常時連絡可能な状況にしていなかった点を、これ国土交通省把握したんでしょうか。この状況を法律に照らしていかがでしょうか。大臣、見解をお願いします。委員長。斉藤国土交通大臣。船と陸上事務所との間で常時連絡可能な状態にあったか否かについては、日本小型船舶検査機構が4月20日に船舶安全法に基づく中間検査を実施した際に確認していますが、事業者から無線設備を携帯電話に変更したい旨申し出があり、陸上との間で常時通信できるとの申告を受けたこと等から、この機構において法令上の常に直接陸上との間で船舶の運航に関する連絡を行うことができるという要件に適合していると判断し、変更を認めたとの報告を受けております。木井隆君。問題の一つはそこなんです。日本小型船舶の機構、いわゆる JCI ですが、
ここによる携帯電話にかかる検査についての部分に、やはり不備があったんではないかと、この連絡手段の確認として不備があったというふうに考えています。この陸上との常時通信可能かという点について、船長からの口頭での申告と、海上での電波が入る旨の漁業関係者からの情報根拠に、この裏付け確認もせずに、航路の一部が通信エリアでカバーされていない携帯電話を通信設備として認めていたということを国土交通省から聞き取りをしています。大臣、この口頭の申告ですとか、裏取りもない第三者情報を根拠にした形での確認というのが、法律に照らして適切だったんでしょうか。これ、違法じゃないでしょうか。大臣、見解をお示しください。委員長、斉藤国土交通大臣。カズワンの携帯電話では、実際に通信できなかった、推測されることから、日本小型船舶検査機構の検査方法は十分ではなかったと、このように考えております。そのため、5月9日に機構に対し、携帯電話に関する検査方法の改善を指導し、速やかに改善されたところでございます。また、5月10日に小型旅客船の緊急安全対策を実施し、機構において携帯電話を通信設備とする全事業者について、航路全域が通話可能であるかを確認し、通話可能であることが確認できない場合には、常時通信可能な通信設備へ速やかに変更するよう事業者に要請するとともに、変更に応じない場合は、国土交通省から直接変更を求めることとしております。今回、検査方法は十分ではなかったというふうに考えておりますので、現在、進めております検討委員会で、ではどういうふうに改めていいか、早急に結論を出して、また改正していきたいと、このように思っています。委員長、木井隆君。今ほど指摘をしたことに加えて、本当に多くの課題がございます。来週の国土交通委員会の質疑でも正してまいりたいと思いますし、国会におきましても各種ヒアリングでご協力をいただきたいと思いますので、引き続きこの点は正してまいりたいと思います。次に参ります。トラックの駐車環境を改善する取り組みについて伺いたいと思います。長距離ドライバーにとって重要な休息休憩のための施設である高速道路のサービスエリア、パーキングエリアにおける大型トラックやトレーラー、ダブル連結トラック、これ25メートルフルトレーラー想定ですが、こうしたものの駐車スペース不足は、大都市周辺を中心に依然として全国のサービスエリアやパーキングエリアで生じています。これは高速道路の混雑によるものだけではなく、市街地等における駐車場所の確保が難しいことも原因の一つなのではないかとの声があります。例えば貨物の配達先である店舗や商業施設において十分な荷さばき駐車場が確保されていないことから、場合によっては路上駐車に依存せざるを得ない状況があるとのことです。その結果、時間調整や休憩をする場所も確保することが困難であることから、貨物の配達先の近くにあるサービスエリア、パーキングエリアを利用することも多いと聞いています。現状ではこのトラックの駐車場所の確保について、誰が責任を持って取り組むのかというのが不明瞭な状況です。トラックの駐車環境を改善するためには、高速道路のサービスエリア、パーキングエリアなどの施設の充実はもちろんのこと、市街地等における駐車場所の確保についても併せて取り組んでほしいというのが、トラック運輸産業を担う現場の皆さんの声です。そこで国土交通大臣に伺います。サービスエリア、パーキングエリアの施設の充実や大型等の駐車マスの増設は、ネクスコ各社によって徐々に進められていますが、いまだ十分ではありません。国として高速道路のサービスエリア、パーキングエリアの施設の充実や大型等の駐車マスの増設と、十分なスペースの確保、道の駅の施設の充実、トラックステーションの再構築など、トラックの駐車環境を改善するために具体的な後押しをすべきだと考えますが、大臣の見解をお願いします。委員長。斉藤国土交通大臣。駐車環境の改善はトラックドライバーの疲労回復という意味でも大変重要だと思っております。まず高速道路についてですが、高速道路の休憩施設については、2021年度末時点で、ネキスコ3社が管理する全国828箇所の休憩施設には、駐車マスが約8万台分ございますけれども、そのうち大型車用の駐車マスは約3万台分となっております。
現在トラック関係団体から大型車用の駐車マスの拡充の要望をいただいていることから、ネキスコ3社では大型車用の駐車マスの拡充に取り組んでおり、具体的には21年度には43箇所の休憩施設において約900台分の駐車マスを新たに整備しております。今後22年度から24年度の3カ年で約1500台分の拡充を計画しており、22年度には約30箇所の休憩施設で約600台分の拡充に着手する予定でございます。次に道の駅ですけれども、この全国1194箇所の道の駅には大型車用の駐車マスが約1万2000台分ございます。現在トラック事業者のご要望等を踏まえつつ、重要物流道路沿いの道の駅を中心に各道路管理者が大型車用の駐車マスの拡充に取り組んでおります。具体的には21年度には20箇所の道の駅において約50台分の駐車マスを新たに整備しており、22年度は約20箇所の道の駅で約70台分の拡充に着手する予定でございます。そして最後におっしゃったトラックステーションですけれども、業界団体が運営するトラックステーション等の急速福利厚生施設の充実については、業界団体とともに駐車やドライバーの休息の状況に注視しつつ、ドライバーの労働環境の改善に連携して取り組んでまいります。今後ともトラック事業者などのご意見をお聞きして、関係機関と連携しながらトラックドライバーの駐車環境の改善に取り組んでいきたいと決意しております。木井隆君。市街地等における駐車場所の確保を促す取り組みも必要だと考えます。駐車場法に基づく都市部における駐車場不適義務条例については、地域の実情に合わせて必要に応じて荷さばき駐車施設の条項を盛り込むことが推奨されていますが、2018年度末現在ですと不適義務条例の制定都市は197都市のうち88都市にとどまっています。そこで国として地方自治体に対して駐車場不適義務条例の制定と荷さばき駐車施設の条項の付加について働きかけをすべきだと考えますが、大臣いかがでしょうか。委員長。斉藤国土交通大臣。国土交通省では貨物用の荷さばき駐車スペースについて平成6年に標準駐車場条例に追加しました。これを踏まえ、それぞれの地方公共団体においてその地域の実情に応じて駐車場法に基づく不適義務条例に荷さばき駐車施設の不適に関する条項を設けているところでございます。これまで技術的助言の発出や担当者会議での周知等を通じて地方公共団体への働きかけを行ってきたところ、令和3年3月末現在で、先ほど議員ご指摘のとおり88都市において荷さばき駐車施設の不適を規定した条例が制定されております。これまだまだ少ないということでございますので、引き続き地方公共団体に働きかけを行い、荷さばき駐車スペースの確保を進めてまいりたいと思っております。木井隆君。すでに条例が制定されている場合でも、不適基準の充実化や駐車場の確保ができないコンビニをはじめとする店頭における物資搬入車両用、これは ATM 等の装填車両も含みますが、この駐車マスの確保など条例の拡充について地方自治体に働きかけをすべきだと考えますが、大臣この点はいかがでしょうか。委員長。斉藤国土交通大臣。はい。荷さばき駐車スペースの確保にあたっては、不適義務駐車場条例の制定に加えて、例えば路肩への貨物車用駐車マスの確保や地区での共同荷さばき駐車施設の整備など、地域の実情に合わせてきめ細やかな対応が必要と認識しております。国土交通省としては、まちづくりと連携した駐車場施設ガイドラインをはじめ、技術的助言等により、地域の実情に応じた荷さばき駐車対策の必要性や支援策をお示ししているところでございます。引き続き地方公共団体に対し、毎年度開催しております担当者会議の場等において有料事例の周知を図るなど、まちづくりと連携した荷さばき駐車スペースの確保を進めていきたいと思っております。木井隆君。やっぱりトラック産業の業務の円滑化、そして何より休息時間の確保など大変重要な部分につながりますので、引き続きのお取り組みをお願いしたいと思います。
次に木造密集市街地についてお伺いします。実はこの点については私の事務所に来られました大学生のインターンからこの点問題ではないかということでのご指摘ありましたのでここでお伺いしたいと思います。この木造密集市街地とは木造住宅が密集し地震の時に火災が延焼したりまた避難が難しくなったりする危険性が高い市街地を指しています。数週間前私の地元北九州市でも旦過市場という戦前から続く木造密集市街地が大火事に見舞われ43店舗が焼けました。被害に遭われた皆様には心からお見舞いを申し上げたいと思います。政官民挙げての対応に力を尽くしていきますが民有地であるがゆえに瓦礫撤去などを含め行政の対応が限定的になっているのが現状です。こうした大火事の危険性のみならず木造密集市街地が抱える課題はこれまでにも明らかになってきたところです。そこで伺います。国としてのこの木造密集市街地に対する危機認識について大臣の見解を伺いたいと思います。合わせてこの危険密集の解消は当初2011年までに解消する予定でしたがなぜまだ解消していないのか、この解消を妨げる原因は何か、大臣見解をお願いします。斉藤国土交通大臣。地震時等に大規模火災が発生する危険性の高い密集市街地の整備改善を進め安全性を確保することは大変重要な課題でございます。このため2006年に策定した住生活基本計画において約8000ヘクタールの重点的に改善すべき密集市街地について2011年度までに最低限の安全性を確保することとしておりました。その後2011年3月に住生活基本計画を見直した際に整備改善が必要な密集市街地の範囲を設定する視点として従来からの火災危険性に加えて新たに道路閉塞による避難困難性について考慮することとし、これらの視点に基づき抽出された約6000ヘクタールの地震時に著しく危険な密集市街地を2020年度までに解消することを新たな目標として定めました。この2011年に約6000ヘクタールとされた地震時等に著しく危険な密集市街地は2022年3月末時点において約2000ヘクタールにまで減少してきているもののご指摘のとおり解消には至っておりません。こういうことがまだ残っている原因でございます。委員長、飛貴君。最後に二問一括でお伺いしたいと思います。では今ほどの解消していない状況を2030年までに解消する目標と聞いていますが、これ実現可能なのかということ、そして自治体財政の状況によって木造密集地域の解消スピードが異なるんじゃないか、自治体への国の支援の拡充の必要性があると考えますが、この2点大臣からお答えください。委員長。斉藤国土交通大臣。まず初めのこの目標が2030年までに実現可能なのかというご質問でございますけれども、密集市街地の解消に向けては地権者の合意形成や建て替え意欲の醸成をいかに図っていくかが課題となっている待っております。密集市街地の整備改善の必要性などの理解促進に資する防災マップの作成や避難訓練の実施等のソフト対策への支援について令和4年度予算において充実させたところでございます。このようにソフト対策により地権者の合意形成や建て替え意欲を醸成しつつ避難路等になる道路や公園の整備、老朽建築物の除却や建て替えなどのハード対策を集中的に推進することによりこの2030年目標達成したいと思っております。それから自治体への国の支援の拡充でございのご質問でございますけれども、この解消スピードを早めるためにですね、国土交通省においては密集市街地の整備改善に取り組んでいる自治体についての補助率の引き上げ、それから令和4年度には未接道敷地内の老朽建築物の除却費に対する補助率の引き上げなど密集市街地の状況に応じた支援の拡充を行ってきたところでございます。引き続き地域の実情に応じて地方公共団体による密集市街地の整備改善の取り組みを支援してまいりたいと思っております。委員貴君。密集
市街地での火災などになった方々は自力での復旧が本当に難しいということに直後から直面をされます。そうしたことにも思いをいたしながらで、ね、対策の充実をぜひお願いしたいと思います。終わります。ありがとうございました。市村光一郎君。